はい、ということでこんばんはめめですと。こんばんはカエティです。でね、あの前回の続き、ザクルーのオフメーターの続きをやろうと思いますと。というわけでね、レースに出るんで、はい、まみきちゃんも喋ってどうぞ。こんばんは。わこんばんは。はい。こんばんはな。な、じゃあ三人でやってみましょう。はい。レースに出るの？レースに出ます。おお。いいよ。クイック協力プレイって言ってるかよくわからんからやってみよう。ウィキアプリとか書いてたけど。ね。なんかスマートフォンとか書いてたしね、オプションボタン押したら現代的だね。早速ちょっとやってみようかな。うん、なんか音楽始まったよ。結構ストーリーあるんですね、これって。ストーリーも結構メインじゃないかな。単にドライブするゲームなんかなと思ったら、うん、割とデンデンアイアンデン、なんかヨークの街に来て、あ、なんかアメリカンがいっぱいいるね。アメリカンがいるね。ちょっとあのワイルドスピードとかあんな感じだよ、きっと。ああ。ノリが。お？かっちょいい車。みんなね、いいの、ね。これ自分、今の黄色いのは自分のじゃないよな。今乗ってきてないよ。パッパッとしちゃった。パッパッと。パッパッと。よーし、レース負けんぞ。へいへい。へい。へい。へいへい。もう勝手に走ってくれた。よし、レースに立つぜ。勝利って1位じゃないと勝利にならないかな、これって。わからん。おいおいふふふ。いや、これはあの、触れるものみんな傷つけただよ、俺は。ね。おいギザギザハートだね。ドーン。あーちっ。メメシは、あの、カーブは壁にぶつからないと曲がれない男なので。あ、人生もそうですよね。人生もそう、ね、壁にぶつかってちょっとこうすっごいでもグラグラするんだけど、難しい難しい、うまく曲がれない。おい、ブーストじゃニトロや。どうやったらニトロゲージたまるのかが、なんかすごいクレーンが上に吊り上げられてたけど大丈夫だったかな、ね、えじゃあこれどうやってドリフトするのこのゲーム。5位じゃねえよ。はい、6位。じゃあ今1位だよ。あ、あれはチェックポイントか。なんだ、9人中の5位かと、5位とか7位か。バカな、曲がれない。難しい。あ、ちょっとめっちゃ燃えてる。パトカーが。レースよりちょっといろいろなんかダメなとこ、ダメなっていうか。危険なところが多いよね。えい、ゴール、イェーイ。やったー。ボコボコだけど。ボコボコだけどね。さっきめっちゃお金この車にかけてるとか言ってなかったっけ。ボンネットがどうこうしてね、うん、中にどうこう。510ってあれかな、あの有名な肉まんのやつ、それ 551? 全然違った、5しか合ってなかったね、うん、515ってさ、あのポートピア民族殺人事件のさあ、それは米15か。あなた多分言わんと思ったから先に言っときます。はい、分かりました。分からなかったからね、うん、電話番号だよ米15。ちょっと何か危険な匂いするぞ、ディドン。ディドン大丈夫。アレックスいいね、いい声してるね。ディドンやった。デイトン。レイトン。デイトン。デイトン。カタカナにちょっと弱いもんね。弱いね、読めない。コーラーとか言うもんね。コラーって言うからね。ちっちゃいイとかさ、どこに入れたらいいのってよく迷うもんな、うん、カエティをカケティとか思うもん。ケティとか、うん、カティエとか。あ、私もさ、メメをキキとか思うもん。触れちゃいけないよ。その話題を触れちゃうから。アンバサダーブリッジ。オフレコで。よ、う、し、ん、走りに行くぜ。殺に追われただろ。まあね。でもぶち切った。楽しかったぜ。なぜお前はそう警察沙汰ばかり起こす。そうだよ。おとなしくするんだ。めっちゃ怒られたよ。殺がうろついてたら動きにくい。そうだよ。裸で巻きをついた人はダメだよ、レースのように。だからお前はファイブテンのタトゥーと縁がない。ファイブテンって言うのって。運転の腕ならこの週の誰にも負けない。そういう問題じゃない。すごいね、すごい自信だね。この週の誰にも負けない。どの週これ。弟のお前がルール何週今。これ弟らしいよ。あ、お前の話聞いてたらめっちゃ。今めっちゃ女の人キャーってなってたけど。最悪やな。お兄さんって言ってたやん、さっき亡くなった金について会話の時に。あ、ほんま、うん、兄貴はなんちゃらかんちゃら喋ってた。聞いてないやん。お前はバカだが運転は上等だ。バカ、失礼だ。助けさせるとなれば最高のドライバーです。まあ、
わかるわ。私も言いたいもん、あなたに。いつもバカだけどって。運転は上等だって言いたいもん。やめやろ。難しいわ。そうか、でも。ドリフトってどうやってやるんかな。これに角決めようか。ウッキーなんかあの自転車でキキいてる中学生みたいなと思った。ちょっと調子こいたね、今。キキいてやってこける中学生みたいな。ハサミ？お、レベル上がりました。チョキチョキする。レベルあるのいいね、これ。レースゲームだけど、レースゲーム510って有名な豚まんの。あー、でレベル上がっていくのかな、どんどん。うん、552とかなっていくんかな、最後、ね、551になったら勝ちかな。510って言ってるだろ。510って、あー、なんだ、551とか言ってないよ。何51って何？一緒やん、それ。血が切る。え、何このストーリー、気になるよ、ほら。てか、みんななんでこんなごっつい。大丈夫これ、絶対やばいシーンじゃない。もう俺これもう目に浮かぶわ、あの展開見えるで。あの、そうなん、ここでいきなりトラックみたいなの乗ってきたやつがガーッと襲ってきて、バババババババってお兄さん13マシンガンみたいなの言って、今のうちに逃げるんだ弟よって言って、弟がパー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 って、違う、音楽違うよ、うん、あの雷落ちてボーンっつって未来行くんだよ、過去行くんだよ。ああ、ほら絶対危険だもん、あれ。兄ちゃん、兄ちゃんダメだって。で、自分の母親とあちちになるんやろ。そうそうそう、あちちになるよ。で、あれ乗るんだよ。あかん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 って、絶対。すごい綺麗やね、人の顔の肌とか。絶対背後からやられるって。ほら、ああ、やっぱり言ったじゃん。しっかりしてくれ。ほら、やっぱり言った。あ、早いな、来るの。駆けつけるの早いだろ。 FBI だ、手を挙げろ。兄貴を手当てよ、早く。何すんだよ、早く。よし、広い出血だ。ああ、びっくりした。あはあ、押収しました、証拠品を。そいつのだ、俺のじゃない。死亡確認。ああ、ああ、お兄さんが、はあ、と、まあこんなところでね。気になる。あ、5年後急に、急に5年後というストーリーになりましたが、なんかね、もう驚愕の展開で。あとこれチームフォートレスじゃなくて、何だったっけ、あれ、あれなんていうんだったっけ、ポータルとかに出てくる。ん、わかんない。アレックスね、私はゾーイ。ゾーイ、レフトフォーデッド。もうなんかね、協力しましょう。よう聞く名前やなよう聞くっていうか、いろいろ言われちゃうけど。そいつらに見覚えはあるかよね。まあ、あるかないかちょっとあるよ。あなたに濡れ衣を着せた警官。うん、よく聞いて、うん、私の狙いは小判捜査官の汚職を暴き証拠。小判だって、小判捜査官。あなたの狙いはデニス・ジェファーソン、通称支部510モータークラブのリーダー。リーダー、あれ、弟。刑期はあと8年ね。それをチャラにして汚名をすすい。だからやるよ。いいわ、うん、これよりあなたは連邦捜査局の協力者だ。法律を守れという意味なら問題ない。いやいや、もう守れないよ俺。町のディーラーに車を用意した。また連絡する。はい、ぜひしてください。ああ、俺が預かる。熱心で何よりよ。ゾーイ、ゾーイ、なかなか意味深な女だな。とうとうお兄さんの仇を見つけてしまった主人公。おお、5年経ってやっと出れたみたいですが、まあこんな感じでね、
ちょっとストーリーがもうすでに気になりますが、もう走ってますよね。こんな感じで、あのストーリーも面白そうなんで、で今体験版ちょうどね配信されてて、プレイエスプラスの会員のやったら皆さん誰でも、はい、あの遊べるんで、よかったらちょっと遊んでみてくださいということで、製品版来週発売でございます。気になります。ぜひ遊んでみてください。ではお疲れ様でした。